サンドイ島は、フェロー諸島で5番目に大きな島。南部豪島の最も北に位置する。中心地は、サンデュール村で、人口は599人。その他の村落に、スカルバネススコープンスコーラビークフーサビーク、ダルールがある。似た名前の島として、オークニー諸島にサンデー島インナーヘブリティーズ諸島に、サンデー島ノルウェイにサンドイ島がある。島の周囲の断崖と急斜面は、 海鳥の重要な繁殖地であることから、バードライフ・インターナショナルから重要野鳥生息地に認定されている。そこでは、フルマカモメやマンクスミズナギドリ、ヒメウミツバメ、ヨーロッパヒメウ、オートウ族カモメ、ニシツノメドリ、ハジロウミバトが演奏する。島ではこのほか、100つから150つ害の注射シ,シギが繁殖する、サンデュール村周囲の荒れ地やデータン地が広がる定地や、 グレトヒスコ、ルトラコ、サンズコ、ストーラコといった故障も今になっている。ありがとうございます。